こちらが1階になっていて、玄関入ったタイミングで自分たちがこう好きなものをすぐこう見れるこのスペースっていうギャラリーのようなスペースは作りたかったので、昔の土間の感覚で、お客様をウェルカムするスペースとして、この空間は作りました。あえてなんかそんなに住居に孤立せず、本当に空間、見せる空間としてここは保っています。すごい素敵な家具ばっかりで見とれちゃいますね。こういうラタンのものとかもやっぱり中身が見えてしまうので、あえてこの全部見えないようにはしてるんですけど、通気性はすごくいいっていう素材にしました。どうぞ。すごい。なんかお天気になってよかったですね。いや本当にすごい。もうお写真でちょっと見てましたけども、実際見るとなんかもうこのビューが感動しちゃいますね。なんかもうこのビューがあったので、ベランダからリビングも続くような感じにして、同じ石にしました。で、本当だ。床も天井も続くように同じ素材にして、このキッチンとダイニングスペースはウッドで統一をしていて、この景色があるので。本当今は新緑の季節で、このもみじもすごい綺麗なグリーンになっていて、なぜか横にヤシの木があったりとか、なんかいろいろあるんですよね。うちは結構やっぱ色が好きなので、このスタンダードチェアも赤とか青とかなるべく色をミックスしてコレクションをしています。なんか自然に馴染む色ですごいですね。床が石なので、これもリビングで空間スペースを分けていて、こちらは赤のエスニコンっていうキリムの絨毯の端っこをパッチワークした絨毯なんですけど、なるほど。これがもう一枚の絨毯じゃなくてパッチワークなんですね。そうなんです。これもなんか多分20年ぐらい前に混乱ショップで見つけて、トルコに行って、なんか10枚ぐらい買わせていただいたんですよね。最近は少しずつ販売をしてるので、お店でもご紹介させていただいてます。はい、こちらがリビングになります。いやこちらもまた雰囲気が違って絨毯も素敵ですね。こちらはシルクで、ヴィンテージのシルクで、ターメリック染めをしてます。ターメリック染めってターメリック、でシルクだからすごい発色がいいんだと思います。そうなんだ。すごい。じゃあ自然の色で染めてるんですね。これはなんかもう一目惚れで、なんかインドのラグを買う時って、私が言ってるとこは大変で、なんか本当にここから天井ぐらい、もうレイヤードされてるんですよ。して人が来てくれて、人が一人ずつこう見せてくれるんですけど、もう本当すごい誇りで、だから本当にこのぐらいの絨毯の山をジャンプしてこう乗り越える感じで探さなきゃいけないから、結構一日仕事なんですよね。なるほど。もう本当に汚れるし、っていう中から集めたうちの一つです。へー、すごいですね。こちらの家具も、マンションに住んでた頃はつけられなかったので、もうこちらを図面に置いて、ここにつけるということで、この設計もすべてしていただきました。なんかこう並べてるものとかはこう少しずつコレクションしたものなんですか？
昔から持ってるものとか、気にもせずに昨日買ったものとかもポンとか置いたりはしますけど。こちらは一応デスク、デスクはい、デスク、好きなものを眺めながら本当そうですね、お仕事をするデスク。このお面ちゃんたちがすごい気になる。これはカメルーンで購入して持ってきました。もうお花の飾り方とかもすごく素敵だなと思って。ありがとうございます。もうフラワーベースもすごい特徴的ですし、ジャケトン、石に対して吹きガラスで、こちらは後に作ってるんですよね。でも石が先にあってそれに合わせて吹きガラスで作っているフランスの作家さんです。首が小さくてすごい生けやすいです。そうですね。なんかこう飾りやすそうだなって。花は無理しない方がいいと思ってて、私も自宅は自分でできる範囲の花を生けた方がいいんではないかと思います。お花が悪くなってくると、自分のお店とかでも販売している小さな花器に入れ替えていくぐらいの作業はそんなに時間かからないので、そういうデイリールーティーンはほんの10分15分なので、毎日してます。もうご近所の花屋さんとかで。そうですね。なんかやっぱおしゃれなお花屋さんはおしゃれ料がついてくるので、そこはそういうところではあんまり買わなく、パサンドのお店はソクカさんっていうお花屋さんが入ってくださってるので、ソクカさんに市場の日、月水金に行く際にうちの分も買ってって言って、3,000円分とかいつも伝えてお店にデリバリー来たタイミングで私たちの分は本当ただの新聞紙にくるまれてます。なるほど。でも本当そうやってお仕事とのタイミングとか合わせて効率よくこうおしゃれも楽しんでるみたいな。でも効率は多分すごくいいと思います。効率は多分すごくいい方だと思います。勉強になります。ありがとうございます。はい。こちらは、洗面所ですが、このカウンターのこだわりは、最初マーブルで作りたいねって話をしてたんですけど、匠さんが左官の技術を使って作り上げてくださいました。それで大体は 80% は作ってきてくださって、ここで仕上げ、研いで仕上げをして作ってくれました。でこの花器もパサンドで展開してるんですけれど、お花がなくてもオブジェとしても置いておけるし、あとやっぱり本当これも口が小さいので、もう何でも入る。本当こういうのも可愛いし、なんか片方に偏るのが可愛いですね。あともうこれだけで本当にいいので、本当に一つ一つとてもお手頃なプライスなので、皆様にぜひと思います。やっぱり壊れるもの、作家さんのものもすごく素敵ですけど、やっぱいろんな事情があるじゃないですか。お子様がいたりとか、もう壊れる時は壊れるって思ってるので、でもこれは本当にすごいフレンドリープライスで、こちらはすごいおすすめだと思います。で、素敵なありがとうございます。癒しの香りでガーデン。ありがとうございます。ちょっと新作の春の香りのやつで、なんかこうどんなインテリアにもホワイトなので馴染むかなっていうのと、あとあんまり真っ白だとちょっと不自然な感じになっちゃうので、ちょっと木の自然な模様とかも生かしながら。
いやもうこのキッチンもすごい収納も多いし、この大理石ですか？これも作家の匠さんすごいなんか全部匠さん頼みなんですけど、うちで玲子さんと匠さんとご夫婦なんですよ。玲子さんが建築家で、匠さんが左官、アーティスト作家さんなんですけど、本当に器用で、これをしたいあれをしたいっていうと実現してくれてしまうので、これもモールテックスの技術が本当に素晴らしい方なので、これもモールテックスで作っていただきました。でワイン、これはデイリーのワインをいつも入れてます。なんかこれの収納が私すごく気になってます。これは、日々使うグラス類とか、タンブラーとかですね。すごいいいですね。お茶、グラス、コーヒー系、あとタンブラーっていうように分けていて。でこちらは、私はコーヒー自分で入れないんですけど、主人が入れてくださるので、コーヒー朝からミルですごいやってください。全部この中に収納されてるんですね。なんかそういえばこういう炊飯器とかなんかミルとかないなと思ったら、こんなところに。ガスは、日本製のものを使ってます。あとこの辺はなんかやっぱりマグネットがすごいやっぱ便利なので、水回りの後ろはマグネットにすると汚れない。そうですよね。こういう風にして帰ってきたら、こういう風にしていつも干してます。すごい便利。これはなんか普通にうちも何か。これだって無印。そうなんだ。とはそんなに綺麗じゃないけど、今日何も知らなかったからここまでって、でも多分満たそうかな。こういうやっぱりスパイスがすごく多いので、スパイスを込めたりとか。じゃあ今日のランチはパスタでいいですか？これが秋に収穫したキノコを、譲っていただきました。これはこういう風にするのは、やっていただきたいと思います。こういう感じで。なんかチーズ、ハムでも食べます。これはホワイトビネガーで。使った方がいい。どうぞ。すいません。どうぞ。これはサラダです。よく使えます。そうなんですね。すごい可愛い。ありがとう。
りがすごい。ね。料理の腕がすごすぎて。いつも爆速ですよね。ゆっくり作るお料理みたいなのは全然しなくて、それはマサル君がしてくれるんですけど、私はもうなんかすごい15分料理なんですよ。このメニューの本を作る。うわ、こちらはプライベート空間のリビングと寝室です。すごい、リビングがもう一個あるんですね。そうなんです。すごい、なんかまた下とは違った落ち着く雰囲気ですね。結構模様替えしてて、はい。今はこのセットなんですけど、はい。結構ラグ変えたり、まあ家具は変えたりはしてます。すごい、なんかこのラグはなんかホテルみたいなふかふかね、気持ちいいですよね。はい。本当に裸足で歩くと本当に気持ちいいんですけど、すごい。このコーヒーテーブルもすごい珍しい形。この洗面台もはい左官の匠さんがご自身で作ってくださって、こういうバスルームというか、洗面所本当に匂いが香りがすごく合いますね。いや、もうすごい、どんな場所にも結構合う香りになっているのでリラックスできるかなと思います。でも本当にパッケージボトルが、そんな主張もしないけど、やっぱウッドのおかげで柔らかく馴染んでいいですね。いや、本当に我ながら渾身の渾身ので、2ボールにして、私いつも帰ってくるとすぐここに来て洋服着替えたりジュエリー取るので、全てここにジュエリーは置いてあります。で、これはタオルヒーター。これは絶対つけた方がいいと思います。けど色も30種類ぐらい選べて、受注なんですね。だから結構素敵な色で作ってくださいますし、これ絶対家庭に入れた方がいいと思う。私賃貸のお友達とかにも勧めてます。いやー、すごい。このようにうわなります。すごいですね。景色がなんかもう一望できて、もうリフレッシュには最高ですね、お風呂の。このように。で、こちらは寝室で、ある時から2シングルにさせていただいてます。そうなんですね。引っ越してきて結構スペースも広くなったし、なんか今後若くなることはないので、別々の方がいいんではないかということで、ベッドは別々にしました。で、ベッドリネンはパサンドのパサンドホームのリネンのプリントものを使っています。はい。あとなんか結構この明かりを2つつけるのとかも、1つよりは2つの方がなんか
おしゃれに見えるかもみたいな。そうですね。なんか一つだとちょっと物寂しくなりそうな感じが。あとこのちょっとした高低差がすごく私たちが好きでいつも使うテクニックです。これはチャンディガール、はい、これどこで使ってたのかな、裁判所かな、ちょっとあんまり覚えてないけど、オリジナルのもののチャンネルのものを置かせていただいていて、でたまたま2個見つかったので、多分ベッドサイド用ではないんですよね。多分なんですね。なんかもうベッドサイド用っぽいそうなんですけど、大きさですけどね、合うわと思っておいただけで、多分全然違うものだと思います。上は短いもので、下は長いものを普通に置いてます。洋服がたくさん。そうですか。すごい。今日はお邪魔させていただいてありがとうございました。もうずっと写真で見させていただいてたんですけども、想像以上に素敵なお部屋で感動しました。で、今回ですね、動画をご視聴いただいている皆さんは、私がこういう風にちょっとルームツアーを、他のねお家の方させていただくって初めてで驚かれている方もいらっしゃるかなという風に思うんですけれども、ずっと私が本当に YouTube を始める前から、もみさんのお家の写真だったりとか動画を SNS で拝見していて、本当にインテリアも参考にさせていただいたりとか、こんなお家に住んでみたいなって、憧れの眼差しでずっと拝見していた方にこんな風にお会いしてお家にお邪魔できるなんて本当に夢みたいなんですけれども、はい、もう本当もっと早く連絡くれればよかったもう恐れ多くてもうでもこんな風にちょっと一緒にルームツアーの企画に参加していただけるなんて本当に光栄ですし、私もいつも本当に素敵にお洋服を着こなしていただいてるので、すごく嬉しかったです。ありがとうございます。でもなんか最初のうちそんなにニコさん出てなかったじゃないですか。だからすごくそこまで社交的な方ではないのかなと思って、なんとなく私も DM を送れなかったんですよね。そうですよね。はい。でもなんか会うべきタイミングでお会いできてよかったです。そうですね。本当になんか運命的な感じというか。ありがとうございます。こちらこそ。なのでね、見てくださってる方たちにもこの素敵なまみさんのこともご紹介したかったし、お家のねインテリアとかも参考にしていただけるかなというふうに思って今回ルームツアーの方をさせていただきました。でそこで改めて、そのまみさんのお家って今まではマンションにお住まいだったかなというふうに思うんですけれども、なんか一戸建てに引っ越しをされて、なんかその中でちょっと心境の変化だったりとか、なんかありましたか？心境の変化は、以前よりだいぶ、この移住空間が充実していて、とても幸せです。なんか毎日本当に朝起きてから、幸せだなってすごく思う、空間を見たりとか、ライト、光、朝の光を見たりとか、外のグリーン見たりとか、本当に目に入ってっていうのが一切なくなった。すごい。でなんか前のマンションも、いつも住むところは、視界が開けてるところに住むようにしてて、今まであんまり視界に何かが入ってくる家に住んだことはないんですね。今回はやっぱり一軒家なので、空はそんなに見えないんですけど、視界は空ではないけどグリーンに変わったっていうのは、すごく私の中ではすごく幸せです。やっぱりあそこの窓がすごいお家のなんか主役なのかなっていう、本当にもう緑のフレームが本当美しい。やっぱりこの東京に住んでたり、今まで都会にしか住んでないので、時代のグリーンを
自分の生活の中に取り入れられる、視界として取り入れられるっていうのは、本当に想像もしてなかったので、でこの土地を購入した時もそこには気づかなかったんですね。そうなんですね。そうなんです。なんか土地購入した時、土地がこう斜めに上がってたんですよ。なのでお隣さんの緑までは見えなかったんですよ。で住んでみて初めて大きな窓の向こうがグリーンのカーテンだったんですね。だから本当にラッキー。そう引っ越して初めて気づいたっていうか、たまたま運命的に。そうなんです。すごいですね。お家をこう買う時から、もうどこにどういう家具を設置するかって決めてらっしゃったって先ほどお話しされてたと思うんですけど、そのこう配置をこうするポイントだったりとか、一番こうお気に入りのポイントとかってありますか？やっぱお風呂はすごく私は今回一軒家を建てるにあたってリクエストした唯一のスペースです。マンションってやっぱり素材がそこまでこだわれないじゃないですか。マンションを建てた方たちのチームが作るから、なのでそこの素材はすごくこだわって作っていただきました。もうすごい深緑のなんか見たことない感じの癒されるお風呂で、もうあそこで入浴できたらすごいリラックスしすぎて寝ちゃいそうと。でもたまに本当に寝てしまうので危ないなって思ってますけどでもなんかそういう旅館とかに行った時もやっぱ石とか全部見るので、あといろんな配置とか、なんかそういう日々のなんかインプットがアウトプットできた空間だなって思います。未だにお店とかも先週大阪のグラングリーンがオープンしましたけど、そういうところにもいっぱいアウトプットを集められるお仕事をしているので、なんかニコさんも多分すごくこれからもっともっと楽しいアウトプットができると思います。すごくいろんなことにご興味あるじゃないですか。そうですね。いや、それこそ今おっしゃってたみたいに、私も結構ホテルとか、そのお店のなんかタイルどういうの使ってんだろうとか、木材がなんか面白い形してるとかすごい見ちゃうんですけど、なんかそういうの結構写真を取りだめして、なんかいつかなんか自分のお家っていうよりかはボヌークのショップとか、例えば本当のキテパ青山店さんみたいに本当世界観を作り込んだショップをいつかやるのが夢です。すぐ叶いそうですね。いやまだもうちょっと頑張らないとっていう感じなんですけど、今回パサンドからライフスタイル雑貨をローンチして、そのくくり名前としてパサンドホームっていう名前にしてインスタも始めましたし、ブランディングもしていこうとは思っているんですけれども、フォローしました。ありがとうございます。そうどうしてもやっぱ洋服がメインにイメージが作られてしまっているので、やっぱりちょっとこう話してブランディングした方がいいねって社内でなって、今までも私たちが使ってるものとか作ったりして販売はしてるんですけど、どうしても打ち出しが弱いなということで、今回きちんとご紹介させていただきたいなって思っています。本当に便利なものが多くて、なんか本当こういう小さなお盆とか、お盆にもなるし、フルーツを置いたり、スイーツを置いたりもできますし、反対にメイキャップとか、置けるし、キャンドルとか、お香とかも置けたりする。なんかちょうどいい大きさですよね。それこそ本当にこのボヌークのディフューザーと一緒になんかこうフラワーベースとか、なんかこういうカップとか一緒に置いても良さそうな余裕のある、余白のある大きさですよね。あとこういう本当にこれはお盆なんですけど、プラスこういろいろフィンガーフードを置いたり、ハムを置いたり、私は結構お家に友人が来ることが多いので、この上になんかハムとか置いたり、サンドイッチ置いたりで、なんかこういう牡蠣とかもいろいろ作っていて、すごい飾りやすそう。オブジェとしてもすごい
使えると思います。真ん中に穴が開いてる。持ち運びやすいように。本当だ。なるほど。あとこう一群から外れたお花たちをこういう風に入れたりとかもすごいできる。すごいこれ置くだけでバランスがすごいいいですし、なんかあれですよね。お家に馴染みやすいようなカラーリングのものが多いですね。そうこういうのとか、あとはベッド、リネンとか、多分先ほどルームツアーしてくださったと思うんですけど、ベッドリネンとかも販売してます。テーブルクロスとか、いろいろ細かいものがたくさん、あとクッションとかラグとか、パジャマとかいろいろありますので、よかったら。いやもう私もちょっと欲しいのが盛りだくさんすぎてもう全部買っちゃおうかなっていや本当私もちょっと気になるアイテムばっかりのヌキテパホームのライン、ちょっとインスタグラムとかでもご紹介をたくさんされていらっしゃるので、ぜひチェックしてみてください。パス&ホーム、パス&ホームというインスタですね。はい。あとはですね、ちょっと皆さんに本当に特大のお知らせがあるんですけれども、今回ねこうやってちょっとルームツアーをさせていただいているヌキテパのオーナーのマミさんの、青山店のヌキテパさんの、ショップで、ブヌークのポップアップを開催させていただけることになりました。ありがとうございます。ご一緒させていただいて、こちらこそ本当にもうなんかそういうポップアップができるんだって、決まってお家に帰った日になんかそのヌキテパ青山店さんに初めてお伺いした日のことをちょっと思い出して、すごいこう外観から見てたらすごいおしゃれで、だけどちょっと私にはまだ早いかななんてチラチラ見ながらショップに入れない期間があったんですよね。そうでなんかでもちょっと入ってみようかなと思って勇気を出して入ったら、もうすごい好きなテイストのお洋服が広がっていて、でも店員さんも皆さんこう優しくしてくださっても一気にファンになってしまって、そこからこう少しずつお洋服を集めていたっていうところがなんかヌキテパさんのとの始まりというか、私の中ですごい憧れのお店だったので、そんなところでね自分のブランドのポップアップが開催できるなんて本当に夢みたいで、ありがとうございます。でもこれは、こちらは何種類あるんですか？私すごい今日このガーデンをすごく香りがいい。ありがとうございます。癒されてますが、何種類ぐらいお作りなんですか？このホワイトラインがちょっと新発売で春の新作で、つい先日ローンチしたばっかりなんですけど、このガーデンとジャスミンブーケの2種類の香りを出していて、どちらもこう春らしくて、ちょっとこうパウダリーというか寝る前とかにこう嗅ぎたくなるような癒される香りになっています。当日はねこのボヌークのその新作とヌキテパさんのその新作のお洋服とかもご用意して、いろいろこう香りからお洋服まで試せるような機会になっておりますので、ぜひポップアップの方遊びに来てください。ぜひ。開催期間については5月の中旬から2週間ほど開催をさせていただいて、で最初の、週末の土日に関しては私もヌキテパさんのお店に来店させていただいておりますので、会いに来ていただけると嬉しいです。なんかちょっとおすすめの春の新作とか、マミさんからもちょっとお伺いして皆様におすすめできればなというふうに思ってます。それではね今回マミさんの素敵なお家をルームツアーさせていただいたんですけれども、いかがでしたでしょうか？お部屋のここ気になったっていうポイントだったりとか、もっと知りたいみたいなことありましたらコメント欄で教えてください。それでは次の動画でお会いしましょう。